パ、どうしましたか？本当ですか？わかりました。早速向かいましょう。間違いありません。管理者用のコンソールですね。早速アクセスしてみます。私も手伝う。これでプレミアちゃんのクエストのことが何かつかめるかな。全クエストログを展開。現在このゲームで発生している全クエストログに照合中です。幸いベータテストで数があまり多くないので、なんとか絞り込めそうです。あ、ありました。これがプレミアさんのクエストログです。状態は稼働中。クエストは今も動いていると識別されています。ねえ、このログおかしな点があちこちにない？そうですね、強制的にクエストを起動した上に開閉されている痕跡があります。プレミアちゃんのクエストはどこかが変えられているってこと？ログを見る限りはそう考えられます。部分的にはそのままのものもあるけど、これなんかかなり大きく変更されているね。神木に祈りを捧げる。このイベントは変更というよりほぼ丸々追加されていますね。はい、そうです。確かにあのイベントって発生も唐突だったし、よくわからなかったよね。ねえねえ、プレミアのクエストを書き換えてるモジュールを発見したよ。このモジュールは少しおかしいですね。オリジン用にビルドされたものではないようです。ビルドって？このゲームのためではないモジュール。このモジュールは外部へデータの送受信を行っている痕跡があります。送信先は無数のアミスフィアです。ねえ、それってもしかしてセブンちゃんが言ってた？カーディナルシステムを利用したソフトがインストールされているアミスフィアにアクセスしているようです。そこまではわかりませんが、おそらくは巨大な計算を分散して行っているのだと思います。待っていてください。このモジュールが一体何なのか調べます。よーし、それじゃあ私はこのセクトから調べるね。そんな、このモジュールは。これは、これは、アインクラッド崩壊シミュレーションモジュールです。アインクラッド？ご存知の通り、このゲームのサーバーは SAO のものをコピーしたものです。そして SAO は、ゲーム終了と同時に、その舞台であるアインクラッドを崩壊させる処理が組み込まれています。このモジュールはその崩壊をテストするためのシミュレーションプログラムです。オリジンは新しいゲームとして作成されていますが、根幹であるシステムの多くは SAO のものを使っています。どれだけ見た目や内容を変えたとしても DNA は SAO と同じといえば分かりやすいでしょうか。このゲームを SAO と誤認し、モジュールが独自稼働しているようなんです。もし
このモジュールが最後まで処理を実行してしまったら大地は崩壊し、フィールドの多くが消失してしまいます。フィールドが消失？どうする？意図しないプログラムが動いているのなら運営に知らせた方がいい気がするけど。じゃあモジュールが残ってしまったのって、スタッフによる修正が不可能ということですね。でも待って、モジュールってアインクラッドを崩壊させるものなんだよね。だけどこの世界にはアインクラッドなんて存在しないよ。どうしたの？逆？アインクラッド？でもこれは崩壊モジュールなんだよね。つまりプレミアちゃんのクエストを進めると大地切断が起きてアインクラッドが創生される。崩壊、世界がなくなる。プレミアちゃんのクエストを進めるとアインクラッドが創生され、世界は崩壊するか。まさか大地切断を引き起こすプロセスを踏まされていたとはね。しかもこのゲームでは NPC の人たちが命を落とすと二度と復帰することがないんだよね。私たちプレイヤーはともかく、この世界に住むキャラクターたちにとっては大問題ね。プレミアちゃんにとってもだよね。ですがクエストはたくさんあるのに、なぜプレミアちゃんのクエストが書き換えられたのでしょう。大地切断、一方プレミアのクエストには2人の女神と6つの聖石。なるほどな。そのモジュールを止めることってできないのかな。しかし、その独自稼働モジュールってのは、なんとも回りくどいやり方をするもんだな。いくらプログラムといえども、全てを好き勝手に書き換えられるものではありません。しかし、プレイヤーが導いた結果であれば、話は別です。地形を変化させ、それこそ世界を崩壊させることも可能となります。SAO で100層をクリアしたらアインクラッドが崩れ出したのも同じ理由だね。
も不幸中の幸いだよ。改変されたクエストが開発中のやつで、もし普通に動いているクエストだったら誰か他の人があっさりクリアしていたかもしれないもん。プレミアさんの NPC 設定が未設定だったおかげで誰もクエストを進められませんでしたからね。今はじっとしているしかないね。クエストを進めてあげられないのは辛いけど。ねえ、そういえば一つ気になることがあるの。大地切断というのは聖大樹に仕える二人の巫女が祈りを捧げることで起きるんだよね。それが今回は二人の女神が巫女の代役として祈りを捧げることになっていると思うんだけど、二人の女神って結局誰なんだろう。あ、ちょうどプレミアちゃんが来たみたい。ごきげんよう。ちょっとプレミアちゃんの頭の上、私たち何もしてないのに。ねえ、クエストのログはどうなってる？どうする？どうかしましたか？問題ありません。どこへでもついていきます。